はい、どうもこんにちは、ケンジです。本日の企画なんですけども、ナイキのね、なんかアチーブポップアップ、セカンドストリートですね、セカンドストリート原宿で、なんかナイキだけなのかね。どうなんだろうね。なんかユーズの靴がね、なんか発売されるみたいなので、発売っていうか、なんか全国のセカンドストリートってまず分かる、中古ショップで。そう、なんかゲオがなんか、お前ゲオそんなことやったんかみたいなまあリサイクルショップなんですけど、まあ、それがね、全国の、選抜されたナイキの商品がポワーってなんか来るらしいんですよ。やっていいね。そうだから、まあ、ちょっとそれを見に行こうかなという、実はまあそういう企画は日本では初めてですね、僕たち初めて、まあ、海外だとでかく行けるんだけど、陰キャだから、日本だとさすがに人がいないとこでまだ撮っているっていう、ひどいね、気分は外人なのでちょっとね、場所わかんないんですけど、ちょっと練り歩いてちょっと行ってみたいと思います。それでは行ってみましょう。Yeah, coming in, yeah, flex, I just wanna win, yeah, LA BB who we running with, yeah, 2-2-3-3, I'm on 10 again, yeah, state your name, Bibbin dope on flame, I just switched the lanes, damn he did it again, I just flipped the pain, stripping and dipping in bass, slab on everything.Swimming, you shaking away, cause I got big racks coming, I put my low racks on it. I ain't skip past losses, I had to get back off it. See the fit lab on it until they whip my coffin. Money clip, I tossed it, I heard it's big bags on big bags on big bags coming, coming in, yeah, flex, I just wanna win.はい、というわけで、なんと撮影の許可をいただきました。ありがたいね、本当にありがたいね。でもちょっと人とかは映せないんで、まあ、ちょっと商品の紹介とか、まあ、じゃじゃっとしていきたいと思います。で、僕たちに一回ね、交渉するときおどおどしながらね、周りの商品見てたんですけど、結構安くない？マジで安いなっていう。なんか普通にさ、ね、僕たちタイしか行ってないんだけど、1万円切る靴ザラにあるよ。そうだね、まあ、そんな感じでちょっと見ていきたいと思います。こういう帽子とかもあるんだね。普通にこれ安いと、普通にこれ本当に中古なのかね。なんか状態がすごい良くない？そう、すごい綺麗なんだよな、ね、チャトチャックマーケット。これとかめっちゃ安くない？これめっちゃ安くない？だってこれ本物やん、ね、本物やんって、まあ、当たり前なんだけど、ちょっとタイのテンションで言ってしまった。やばいやばい商品の状態がすごいよね。だこれナイキでしょ、だって、ね、だいたい5000円以上はあんまないんじゃない？ T シャツ類は。安いよね、普通に安い。なんか店員さんがやっぱりここをちょっと押してほしいみたいなことを言ってたよね、普通に。これすごいね、ここまでの状態であるってのがすごいわ、普通に。これとか安いよね。さっき俺が一人でピックアップしてたけど、これとか8900円ですよ。これ定価だって1万4000円とかさするけど、まあ、中古だとしてもさ、でも状態良くね。ね、これ履いたのって感じだね。ね、履いてないでしょこれ。完全に。わかんないけど、すごい綺麗だね。とにかく。だって、ね、これですね。イエローグラデ、これはエアマックス狩りといった社会問題ですね。この僕たち生まれないっすよね。あ、生まれてんだ。一応生まれてるわ。生まれてるわ。ね、生まれてるわ。ギリ生まれてる。ギリ生まれてるね。すご
ごいね、ちゃんと書いてある。すごいね、ちゃんと書いてあるね。これとかすごいね、下水分解したらこうなっちゃうんだね、すごいね。俺のバイトの靴も下水分解するのかな。え、これ系なの多分。これとかもね、結構プレーネついたりするんですよ、これも。これはレディーサイズなのかな、ここの売り場は。なんかちっちゃくない、結構。そうだ、割と安いよね。え、だからこれ、僕たち本当タイとかしか外国で撮ったことないけどさ、マジ安いよね、こんなないもんね。人気系のスニーカーはそこそこの、あの普通の相場だけど、こういうなんかちょっと人気なさそうな靴とかだと圧倒的に安くなるよね。まあね、人の好みだからね、これは欲しいって。だって、なんかさ、いっぱいなんかあるじゃん、そういうレア系のスニーカーじゃないじゃん、これいっぱいあるもんね。ね、これポジットのコーナーっすわ。あ、俺の大好きなこれすごくない、これ、これだって黒タグついてるわ、これあれじゃないの、新品じゃないの。値段いくら、1万7000円か。安いね。黒タグついてんのも売ってるんだね。そうだね。あれじゃん、高山忍者とか忍者いくらこれ。忍者ね、安い、マジで安い。それこそらの価格になりますけど、マジで安くないこれ。え、これね、2万いくらするんですよ、定価が。うん、これだってもう、え、中古、これちょっと中古か、ちょっと中古。すげえ状態綺麗じゃん、これ人気なんですよ結構。これさくらちゃんとか一回履いたこれ初期が忍者とか言ってたの。これね、こっちの方が人気ないから年代あれなんじゃないですか。あ、一緒なんだ、一緒じゃん。すごい差別がない。うん、これはちょっと履いてない、みんな1回とか2回しか履いてないのかな。そうだ ね。でここら辺俺すごいいいと思うんだよね。じゃあこれ黒タグついてんじゃん、これ絶対あれでしょ。え、ピカピカやん。え、これかっこいいな、これ。マジ、うん、俺これ持ってるよ。マジで、うん、俺も同じぐらいの、でも1回履いたけどこれ。うん、これこれすごい、ユーズドじゃないね、これは。もうこれは新品ですわ。ストレッチなんだけど、俺これ2万7000円ぐらいかな、買ったの。いくらだろう、結構高かった。うん、これが今、2万2900円。これどれことか使えるからね、結構買いたい人ありなんじゃないかなと思うんだよね。すげえ綺麗だし。あ、これ海外行く意味ねえわ。マジで。何それ、何それ、何これ、柔らしいし、何これ、わかんない。あ、でもトム・デ・ギャルソンだって。こんなのあんだな。俺ね、これ買ったんですよ、青だから青だから買った。え、かっこよくない。僕イエローグラディオより好きなんですよ、本当に。かっこいいなって思う。イエローグラディオってでもこんなするんだね、今値段。安っ、安いな、安っ。完全だってノーブランドの靴より安いと。いや、ほんまやで、ね、前はね、結構使用感はあるけど、でも別にそうなの、ね、食べなかったのほら、3万2000円だ。あ、売ってそうじゃない。結構あれだ、27センチ付近が多いね。
ね。ね。安っ。俺がかけるじゃん。安いね。これめっちゃ状態綺麗だな。これ多分履いてないんじゃない？履いてないよ絶対。めちゃめちゃ綺麗だもん。しかも安いよ結構。安い。すごいな。ね。これもさ、新品じゃない？全然中古感ない、うん、ね。全然中古感ない。だってもうないじゃん、汚れが。俺だってこれ食卓の上にボンと置かれたの汚くないですよ、ね。そのレベルだよね。本当に。シャツね。これなんでこんなするんだろう。これレアなんだわ。ここのショップってすごい全体的に安いじゃん。ちょっとでも跳ねたものがあると、あ、これはすごいレアなのかなって思っちゃう。400で働いてる。これ安くないじゃん。これ安い。しかも 27.5 じゃん。これ新品じゃない？新品だよねこれ、うん、これ新品だわ。これ安くない？ちょっと買っちゃうかもしれない。マジ安くない、うん、懐かしいなこれ。私これね、速乾でしたよこれ。オーロラちゃん、あ、ここら辺もピックアップしてほしいみたいなこと言ってたよね。これ昔の雑誌なのかな。なんかこれは最新のやつですよね。これ最新ではないけどそこそこ新しい。これは絶対俺古いと思う。これは平成8年。香港の情報とかもあるんだね。すごいね。この時から香港のがすごかったんだよね。そうだよ。ちょっと知識を得たな。俺もっと香港が好きになったの。早く行こうぜ香港に。この辺は ここジョーダンのファンですね。ここは紹介しないですよまだ、うんね、そうだな。これとかも定価やん。ここで撮影したらハッシュタグをつけてインスタグラムに投稿すると抽選に小さなエアジョーダン1をプレゼントって、会場にあるフォトスポットで自分の、あ、なるほど、こういうことだ。ここにこうやっておいてこうやって撮ると撮ってインスタに投稿するとあれですわ、ゲッツできるっていう。ゲッツして俺やろう。何もらえるんだろうね。ね。いや、冗談なんだ。これもらえるの？すごくない？それだったら。やばいな。すごくない？はい、というわけでね、まあ今回ね、セカンドストリートさんのポップアップストア行ってきました。僕正直撮影を引き受けてくれるとは思わなかったので、ね、そこにまず第一感動ですね。
で第2関東、まず価格がべらぼうに安い。確かに。なんか中古だけじゃなかったよね。そうだね、もうほんと新品だよね。もう箱から一回開けたんじゃないかぐらいなものが安く売ってたりとかしたんで、まあ、結構ね、あの物的には全然ありなものしかなかったよね。そうだね。まあさすがに全国からかき集めてきたっていうだけはね、まあちょっとね、ナイキだけじゃなくアディダスも見たかったね。まあ、そういう企画じゃないからなかったんですけども、まあ、ナイキ以外にもアディダスとか多分店頭上にあるんじゃない、店頭にね。まあ、とりあえずね、ナイキいっぱいあったんで、よかったね、皆さんね。今日から始まったばっかりよね。そうだそうだ。あと、なんか企画、企画っていうか、なんかインスタグラムのハッシュタグつけて、なんか自分の足取ってみたいな、それもね、イベントでやってるので、多分ね、あれね、めんどくさくてやってない人多いよで、だからね、皆さん、もしよかったらね、もうこの動画見てる人だけね、ちょっとやっちゃおうって言って やればもう多分競争率低いと思うんで、ぜひね、皆さんやってみてください。まあ、そんな感じで、ね、今回の動画終わります。この動画ね、まあ、いいと思ったり参考になったと思ったら、グッドボタンとチャンネル登録の方よろしくお願いします。こんな感じで終わります。じゃあね、バイバイ。